はい、ジョイジョイどうもおはようございますですね、現在これからランチ営業始まるんですけれども、最近ピンマイクねをつけましたので、多分ねボソボソ喋りながらでも声入るので、どんな感じのことを考えながらやってるのかを、解説しながらねちょっと撮ってみようと思います。お願いします。はい、オープン直後でね一気にオーダー入ってきますので、頑張ってねやっていきます、現在ドリア、カルボ、アマトニカルボ、ポルチーニリゾットカルボ、オイルポルチーニリゾット、8人前とりあえずオーダー入ってきましたので、とりあえずこのねソース作りから最初にやっていきます。でね、まとめて作りたいんだけど、お客様によってね食べるスピードが違うので、ここはちょっと1人前ずつ作っていきます。じゃあまずはドリアカルボ、で、アマトリカルボ、はい、キツ1で、サラダ2だ。今日別にあの作り方の解説はもちろんやらないので、まあ、何考えながらやってるかっていうところですね。ホールの方でサラダと前菜がどんどん順次ねこう運ばれててますので、そのうち順番にこのオーダーから GO が出ますね。現在のフライパンの進行状況としましては、カルボナーラとアマトリチャーナとドリアがほぼ準備終わり、それでカルボはソース OK で、こっちのカルボかな、これこっちのカルボも火入れ OK ですね。であとアマトリチャーナはトマトソースで少し煮詰めていって、でその間にドリアも OK なので、ドリアもソースを加えて、まあちょっと温めながら煮詰めて準備ですね。だからなんか順番にやっていく感じです。ほぼ全部はあの手回らないんで、はい、温めたりとか炒めたりしつつ、手動かすって感じですね。でこれもカルボナーラ OK で、8択2択の順番お願いします。はい、よいしょ。今ね8択2択の、はい、順番が変わりましたね。ドリア出たらちょっとそのまま持っていいですか。はい、まあ、今ボールの方から、指示が入ったんですけど、お客さん食べるスピードとか食べ方とかね、シェアして食べたりとかいろいろあるんで、まあそれに合わせて変えるって感じです。まあね、でもソースの準備がこの感じで大体できていれば、あとは順番ずらしながらねパスタ入れていくだけなので、順番入れ替わってポルチーニリゾットとカルボを作っていきます。スープ2ついけますか。1つ、はい、はい、今ライさんから指示が入りまして、でジョーさんがスープを用意するんですけど、結局前菜とサラダをね一気に出しちゃうと、こっちのその後また順番変わって、はい、またね順番が入れ替わりました。今ねオーダーが 1,2,3,4,5,6,7 枚分入ってるんですけど、結構変わるんですよ。ポルチーニカルボでしょ、ポルチーニカルボ、アマトリカルボ、ドリアカルボを先に作ってあるけど、オイルとポルチーニリゾットが先に入っちゃったんで、声がかかっちゃったんで、ここを調整しないといけないんです。
で、フライパンは限られてますので、ソース一応作ったので、でドリアが後だから、これをちょっとボウルに当てて、でフライパン開ける感じですね。パスタ2つ入れてもらって、はい、でこれから作んなきゃいけないのがオイルと、もう一個ポルチーニを作んなきゃいけないんだけど、ポルチーニのリゾット、だけどフライパンの空きがないので、先のねオーダーを片付けて、ですぐ作るって感じですね。でカルボがね、あと3分で上がるんですよ。なので、リゾットを3分で仕上げられるように作っていきます。でカルボがあと20秒で上がるので、リゾットを盛り付けます。あ、じゃあどっかこれ盛り付けてみて、はい、さっきジョーさんにお願いした盛り付けがこのカルボナーラと同じ黒板なので、これを出すタイミングをね、なるべく合わせたいですね。であと1分半で次のアマトリとカルボが上がるので、それまでに仕上げたいという状況です。はい、お願いします。であと30秒でカルボとアマトリが上がるので、それをちょっと温めつつ、はい、で仕上げていく感じですね。まあ、ちなみに今日ね、喋りながらなんでマスクしてますけど、通常マスクしながらね、その都度外して味見してたのからやってられないので、厨房はマスクしてないです。一応ね、塩振ってある。一応ね、ずらしながらパスタは入れて、前菜とか持ってっちゃいるんだけど、このパスタのね、提供が結局追いつかないんで、最終的にどんどん作って早く出すみたいなね、もう注文とか関係なくなります。じゃあお願いします。はい、でアマトリカルボが出て、次がオイルポルチーニリゾットがあと3分で上がるので、ポルチーニリゾットですね、これをもう取り掛かります。その後がですね、オイルドゥエとアマトリウノが入ってて、カルボナーラも上がるんですが、先にポルチーニ出しちゃいます。で今やってるカルボがさっきのポルチーニと同じ白板ですね。これオイルだね。え？オイルが先だよ。あ、間違えた。まあじゃあ2分で出るんで、先ちょっともう出させてもらって、はい、それがオイルですね。オイルパスタ、次が3分半後にオイルドゥエとアマトリが上がって、その後カルボとサワラリゾットも入っているので、麺を入れていきますね。で一部の最後のオーダーがアマトリチャーノ大盛り、カルボ大盛り、
単品の普通のカルボが2つ、ドリアが2つで、今ジョーさんが最初にドリアから取り掛かりましたけど、まあ、ドリアはね、この焼く時間が必要なんで、なので先にドリアソースから仕上げるという感じです。いや、上からでいいんだけど。6がモデル。6はモデル。結構パスタがあるあるとしては、体開いてんだけどガスコンロか茹で麺器が開いてなくて次入れられないみたいなのは割とあるいますね。まあそんな感じで、あともうこの繰り返しですね。こんな感じでパスタバーやっております。